TikTok は何を？TikTok はそれこそ、なんかええー、何載せて、でも TikTok ライブとかやったりとか。生配信的な？そうそうそう。とか、生配信したらずっといじられてますけどね。そうそう。とか、まあ、なんていうんですか、それいけオタクくんみたいな、なんか、それぜひ見てください。これはね、ほんまニュアンスはね、見てもらわないとわかんない。全然わかんない。でも TikTok ってなんか音楽に合わせてなんかこうやるやつですよね。あ、だけじゃない。そうそうそう。なんだけど、それ以外もあるから。当然。で、もともと TikTok は見てたんですよ、ずっと。ああいう、可愛いじゃないですか。踊ってる姿。女の子？女の子。あ、これ、弾いてるでよろしい？弾いてるでよろしいですね。よろしい。違ったな。別に TikTok 見るのって。いや、じゃあ世の男性の、ね、ほとんどがそういう理由やん。で、別にそれがバズってるわけなんだから。それ引き続き継続でよろしい？引き続きでやってます。そうね。引くが続いてるから引き続きだよね。引く続き、はい。いやいや、そういうもんやん、TikTok って。いろいろやってるんだな。いや、見てないですか？それこそ。あ、やってないですか？ TikTok。やってないです。やってないか。僕は豚ばっかり見てます。豚を見てる。豚？お洋服？ TikTok の豚を見てる。そんなあるんですか？へぇー。いや、だから、何をしてる？ TikTok ってすごいのが、もう完全、何坂本さん嘘ついてる？嘘じゃないでしょ、TikTok って。どういうこと？豚を見てるわけじゃない？豚を見てますよ。豚と女性見てます。見てるんじゃん。そうで、占いでもなんかそういうの出てたから。いや、覚えてますね。覚えてますよ。そう。でもね、AI でこれずっと流れるんですよ。短い時間の動画がね。うんうん、でも、どこで長く見てたかっていうのを、AI が覚えていくんですよ。すごはい。見たい！見してくださいよ！うわ、もう見たい！音は消して、私だけ、うん、でも音は、やめといた方がいいかな。なんでなんで？やめといた方がいいかもな。でも言うて TikTok だからそんなね、大変なものはないし。うん。うん、いや、当然当然、うん。大変なものはないです。ね、傾向が見たい。うん、おすすめされてる。でもどうなんだろう。ちょっと待ってください。でもどうなんだろう。あ、でも電波が、ゼロ電波か。あ、電波か。あ、扉開けてる、すごい！お願いします。扉開けたから。あ、でも入んないな、これ。入りますよ。でも 3G って書いてあります。扉全部開けたんで今。3G ですね。廊下まで筒抜けだよ。早く。頼みます。じゃあ上、マジで？もう嫌やわ。嫌やわ。上下ね。上下スワイプね。上、はい。こうやったら、次になる。次に行く？ふんふん。ほんま嫌よ。何がおすすめされるんだろう。じゃあこれ。触っていいんですか、はい、よく見てるものがよく見てるもの。あ、やっぱこういうのが好きなんだ。ね。ボンボンボンみたいな形の。ボンボンボンで可愛い女性。あ、またボンですね。あ、結構ボンですよ。あ、べっ。ウエスト100センチを目指してるんですか、この人。もう返せよ。返せよ。ああ、これもなんかちょっと、ボン。え？ボン？ああ、ボン、ボン、ボーン！え、すごい！ちょっと何これ？やめなさい、やめなさい。あ、お料理も出てきた。あ、またこの二人組の。ボボボン。いいのよ。ボボボンだ。そんなんあるから。え？こういう、ボボボン、なんだろう、この。ボボボンって言うな。え？ちょ。もう、見てて、興奮するということ興奮するって言ってないやん。かわいいなって言ってるわけやんか。まあ、でもね、そう、好きなタイプが確かそういう感じですもんね。うん、言ってたから。なんかでも、ね、思った。俺のはやばい。見せて。いや、大丈夫。見せて。お願いします。俺のは大丈夫。私26だから。見せて。もう19じゃないのよ。6年半経ったからね。6年半経ちましたから。いや、でも、私が思ってたより、向井さんの好みの体型は、この状態振り切ってたなぁ。そう、豚ちゃん見てるなら全然いいじゃないですか。そうですね。こっちが。わぁ、楽しみだなぁ、みんなの履歴。これ知ってます？おすすめか。すごいなぁ。これ。すごい。はい、私よりも全然詳しいんだろうな。え、何それかわいい。これ何？
動物が寝てる。うん。ずっと柴犬をライブ中継してる。あ、寝てる柴犬をライブ中継。あ、そうなんだ。だから寝て。お。す、あ、そう。もう、もう、もう、こうだ。いや、これはこれ。ここだ。これは、マジでびっくりした、今。え？柴犬がお休み中からこれは、びっくりした、今。柴犬の次もこれだから。柴犬パワーは、ちょっとやめてよ。もちろん、月曜日のタワーを見て。そう、いや、タワーは、タワーは、いやもう、こぼれちゃうよ。こぼれ、ダメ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 。ダメだ、もう一生柴犬が出てこない。え、柴犬は何？柴犬は何ですか？カモフラージュですか？何ですか？なんで一回柴犬？柴犬以外が全部すごかったです。あ、でも、全然違う。うん。最初柴犬が出てくるんですよ。なんかしないけど。消したいんですけど。消さないで。いや、ちょっとすごかったね。すごかった。傾向が分かりました。はい。だから、AI ってすごいなって思いました。なんかね、坂本さんはどっちかっていうと、なんかこう、ある程度シュッとしてるけど、ボン、キュキュンみたいな。で、なんか布面積がすごい、少ない、少ない。少ない。布全然ない。確かに、確かに。株式会社。なんかいっぱい動いてる感じが。動いてる感じの。向井さんはボボボンで、なんか布面積というよりも、ボボボンで、なんか楽しそうにしてる。あ、そうそう。おしゃれな人たちみたいな。うん、そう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 。ほんま、めちゃくちゃ恥ずかしい。ほんま。これはあかんで、これ、ほんま。これはマジで。ほんま。こんな時に限って豚が出てこない。そうです。豚って言ってたし。全然出てこなかったじゃん。出てこなかったっすよ。何なんですか。大阪に天使な豚がいるんですよ。ほんまですか。ほんといるんですよ。豚ちゃんって名前の女の子。違うわ。お前。いや、だって言うからそういう。名前ね、名前はね。ねえじゃないよ。お前のおすすめだろうじゃねえわ。でもいました。向井さんのとこに、うん、豚ちゃんみたいな名前の女の子いましたよ。ああ、そういうね。そう、自分でつけてる。そうそうそう。ダイエット日記とか、みたいな感じの人も多いからね。はい、もういいよ、もう。めちゃくちゃだよ。面白かった。あ、もう時間が結構いってた。結構いってる？あ、そうだ、そう、なぎが、だいたいね、ここ1年とか多いから、刺激が欲しいって本当は言いたかったんだ。2022年の年表に TikTok 事変って書くの？これ。書いておきましょうね。書く。いいですね。TikTok で、みんなの傾向がわかるよ。いや、もうめちゃくちゃ恥ずかったわ。面白いな。こんな恥ずいんですね、TikTok 見られるのって。これほんまにみんなもう一回やられてみ。すごかったです。本当にそれしか出てこなかったんで。俺の場合ね。はい。やってないですもんね、そうか。TikTokやってないです。やってほしいなぁ。裏垢でいいから。いやそうっすか。確かに、まゆきちゃんがやってるからなぁ、TikTok。ああ、そうなんだ。うん。あ、まゆきさんもフォローしようかな。うん。変か。まあね、でもそういうふうに。まあだからこうやってね、ちょっと6年半も続いてますけど、うん、何かまたね、大きなことができればな、なんて言ってますから。そうっすね。はい、ぜひぜひよろしくお願いします。もうエンディングですよ。はい、うん、早っ。番組では皆さんからのメッセージをお待ちしています。はがきの場合は、郵便番号 105-8000 に文化放送本土帰りと天心向かいの本土上陸作戦まで、メールの場合はすべて小文字で作戦アットマーク joqr.net まで、私たちにメッセージを送って、この作戦に参加してみてください。ちょっと、ボンボンボンバック見てる。なんで今見てるんですか？すごいスワイプしてずっと、こんなん見てた。いや、これずっと永遠やるじゃないですか。バーってやって、うんうん、で、まあ、可愛い子ばっか出るからずっと見るじゃないですか。うん、マジでたまに吉本芸人が出て、めっちゃ萎えるんですよ。萎えないです。そうそう、たまにおばたのお兄さんが出てきて。はぁーってなる。でもそこもちょっとバレてるんだ。そう、まあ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 。それで何ですか、すみません。あ、はい。